Delphi を使ってマルチデバイスアプリケーションを作成する方法を説明します。マルチデバイスアプリケーションの開発を始める場合、方法がいくつかあります。最初の方法は、IDE 起動後のウェルカムページに表示されているマルチデバイスアプリケーションの作成、Delphi を選択することです。すると、ダイアログが表示されて、ここからプロジェクトのテンプレートを選択できます。次の方法は、ファイルメニューから新規作成、マルチデバイスアプリケーション、Delphi を選ぶ方法です。3つ目の方法は、ファイル新規作成からその他を選択し、さらに Delphi プロジェクトの中からマルチデバイスアプリケーションを選ぶという方法です。この方法では、その他にも様々なプロジェクトのテンプレートを選択して開発することもできます。さて、いずれの方法でも、最終的にはマルチデバイスアプリケーション向けのテンプレートの選択ダイアログが表示されます。ここから開発の目的に合致した種類のテンプレートを選びます。空のテンプレートを選ぶと、全く何もない状態からコンポーネントを配置してデザインを作り込むことができます。その他にもタブやナビゲーション付きタブ、ナビゲーション付きヘッダーフッタなどの、細かなひな型が用意されています。この中で 3D アプリケーションだけが少し特殊なのですが、これは 3D のデータを表示・閲覧することができるアプリ向けのテンプレートです。ここでは空のアプリケーションを選択してみます。そうすると IDE はプロジェクトファイルとユニット1という2つのファイルを生成します。ユニット1はアプリケーションのメインフォームであり、ユニット 1.pas とユニット 1.fmx から構成されます。ユニット 1.fmx にはアプリケーションの画面デザインの情報が含まれます。ユニット 1.pas はメインフォームで行う処理を実装するファイルです。画面下のタブにはデザインやコードなどのタブがあります。デザインタブではアプリケーションの画面デザインをビジュアルに編集することができます。さて、RAD Studio では一つのプロジェクトから Windows のほかに MacOS や iOS、Android 向けのアプリを作成することができますが、そのアプリのデザインは OS の種類やデバイスのスクリーンサイズによって出し分けることができます。まずは OS ごとのカスタマイズの例をご覧いただきます。画面中央のプルダウンメニューには、Windows や iOS、Android、MacOS などの選択があります。さて、ここでアプリケーションの画面デザインにボタンを1つ配置してみましょう。ここでアプリケーションのスタイルを OS ごとに切り替えていくと、切り替えた OS によって、ビジュアルが変わることが確認できます。次にデバイスのスクリーンサイズごとにもう少し細かいカスタマイズを行う例をご覧いただきます。まずは Android の7インチスマートフォンを選択しています。ここでボタン1を画面の左上に配置してみましょう。続けて Android 5インチスマートフォンを選択してみます。最初のボタンの位置はデフォルトの配置ですが、これを例えば右上に変更するということができます。これによって Android 7インチスマートフォンの場合はボタンが左上に、Android 5インチスマートフォンの場合は画面の右上にボタンが配置されるという形でデザインの出し分けが行われています。
また作成済みのデザインについては画面右側のマルチデバイスプレビューのところからも選択したり確認することができます。それぞれのデザインで左上のチェックマークがついているところがカスタマイズが行われているデバイスです。ここでさらに例えば iPhone 4インチのカスタマイズを作成したりすることもできます。このような形で OS の種類やデバイスのスクリーンサイズごとに細かくデザインを調整してアプリを作るということもできるわけです。